天領奉行とファディの結託はそいつらがでっち上げたことで、和平交渉をめちゃくちゃにして戦争を続けるのが目的らしい。それにオイラたちが何をやってももう間に合わないって。そうだったのですね。大丈夫です。ご心配をおかけしてしまいましたね。このことは私のせいでもあります。私がもっと早く彼らの気持ちに気づけていたらこんなことにはなりませんでした。コーゼンが言っていた間に合わない、何を指しているのかおおよその予想はつきます。和平交渉は明日ですが、双方の自衛はすでに交渉地点に到着し周囲の安全を確認している状況です。コーゼンのような主戦派がそれら自衛に紛れて交渉の場を壊そうとしているのでしょう。じゃあどうするんだよ。オイラたちが今からそこに行って自衛を交代させるか。いえ、それでは妥当性に欠けます。第一に、私たちが新しい自衛を連れて中立地帯へ向かえば余計な警戒をさせてしまうでしょう。それに主戦派の兵士たちが早々に計画を実行し天領奉行の自衛を攻撃して戦争を引き起こしてしまう可能性もあります。何よりこのことに参与している渡積島の兵士の数がわからない以上、人員を変えても結局意味がないかもしれません。なんだか複雑だな。じゃあもう方法はないのか。ご心配なく、ことが起きた以上私が対策を考えます。兵士たちの考えは間違っているとはいえ、全て彼らのせいということではありません。いずれにせよ彼らの命をどう守るのか、その方法を考えなくては。明日またここで会いましょう。Yeah.